私の祖父も工房で働いてましたので、そういうお手伝いをしながら仕事を覚えていったりとか、父ももうずっと工房の中にいましたんで、その仕事を見ながら覚えている、自然と体が覚えているような感じですね。
I found that photo in the sofa. お客様の反応で私たちが嬉しいのは、例えば去年買われたかすりを目の前に着てきたよって言ってもらうのが本当に一番嬉しいんですね。もう本当に使ってもらってるっていうとか、数年前に買ったかすりまだ着てるよって言ってもらえるのが嬉しいんですよね。やっぱりそうやって使ってもらってるっていう反応を目にするのが一番嬉しいし、作る励みにもなりますし、それはもう本当に作り手としては一番嬉しい瞬間ですね。Then out in the California sunshine, we wore no shoes through alley-oops and shattered windows, throwing baseballs. Mom packed me やはり私は物を作る人間でいたい。自分で物を作る作家っていう形ではなくて職人でありたいって思ってますので、いろんなものを作ってこういうことをやってますよっていうのを少しずつ発信しながら、富石さんに頼めば確実に思ったものができるっていうものづくりを目指して注文したいって思われるような工房になっていきたいのかなっていうのはうっすらと感じてはいますね。Traded my new bat for an old guitar. It broke Dad's heart, but he still loved me. And he was there at every show. No more jersey, just tuxedo.